皆さんこんばんは、海外メーカーとの交渉スペシャリスト林和馬と申します。本日はですね、プロダクトレビューサイト、これらから、商品をリサーチしていく、方法について、ご紹介させていきまして、後半のですね、ニュースのセクションではですね、アメリカの、有名なですね、アパレルブランドギャップ、これがですね、パンデミックな状況において、3ヶ月間ぐらいですね、ニューヨークとかを含むですね、アメリカの一等地のモールの家賃を払っていないということで、家主の方がですね、今訴えられている状況になっておりまして、今その状況についてですね、ちょっと本日は、ご紹介してみたいと思います。もし本日の内容にご興味ある方はぜひ最後まで、ご視聴ください。それでは早速始めていきましょう。 Let's get started。はい、それですね、本日のコンテンツの方を始めていきたいと思います。今日皆さんにね、ちょっとご紹介したのはですね、プロダクトレビューブログを、うまくね、まとめてくれた、サイトがありまして、今日それをね、ご紹介します。世の中でですね、情報配信という、職業がありまして、商品レビューってね、これ YouTuber さんでもやってると思うんですけども、ブログでもね、プロダクトレビューっていうのがあるわけですよ。で、それはね、さまざまなカテゴリー、ガジェットだったりとか、スポーティンググッズだったりとか、おもちゃ系だったりとか、いろんなカテゴリーに、プロダクトレビューをする、ブロガーさんっていうのがね、いるわけですよ。それでこうアフィリエイトで稼いだりとか、月間ページビューがね、多いブロガーさんになってくると、メーカーの方からですね、商品提供して、ぜひプロダクトレビューしてくださいと、そういった感じで、レビューをお願いされる、場合もあるんですけども、そういったね、ブログを書く人っていうのはね、やっぱりこう、それを職業にしてやってらっしゃるわけですから、非常に、一つ一つの商品をしっかりとレビューして、いいコンテンツを書いていこうっていうのがですね、彼らにとっての、仕事だと思いますし、変なコンテンツばかり書いていると、ページビューも下がっていきますから、そういったね、いいブログを、いろいろ知ることができればね、そういったサイトから、いろんなトレンドを、見ていくっていうのもね、非常に一つ面白いんじゃないかなと思います。でこのね、テクリーっていうこのサイトなんですけども、125のですね、プロダクトレビューページをバイカテゴリー、カテゴリーごとにですね、表示して、まとめてくれております。例えばこれテクノロジー、技術系、ガジェット系で言うと、コンピューターオーディオパイルとかですね、Everything I Cafe とかですね、C ネットも含めて、こうやってありますと。コスメティックス、これは化粧品関係であれば、こういうところありますよと。ペアレンティングリレーティーですね、これ子育て関係だったら、これですよと。お母さんとかね、赤ちゃんグッズとか。でフィットネスだったら、これですよとか。クラフト&DIY ね、クラフトとか DIY とかになってくると、こういうのになってきますという形でね、ある程度カテゴリーごとに、いろんなプロダクトレビューサイトっていうのを用意してくれてるわけですね。はい、なので、フィットネスだったら例えばこうザ・フィットネス・ジャンキーっていうところをちょっと見てみると、こういうフィットネス関係の、こういうちょっと、ブログというか、そういうのがあります。はい、レビューで、ここにいろんなものがレビューあるんですけども、これはサプリメントですね、ワークアウトプログラムのレビュー、ティー&ディトックスレビュー、セルフディフェンス、これがフィットネスプロダクトレビューですね、こういったところで、なんかこう出すものならないかなみたいな感じのものを、見ていくっていう感じですね。こんな感じで、ちょっと、プロダクトレビューサイト、ページを見ながらですね、これ、バイナウっていうのをして、こういったところで、商品をこう、見ていく感じですかね。はい。これも一つの、商品になります。これでね、一つのこの、スマートボトルみたいなやつをね、知ることができましたよね。はい。こういった感じで、こういうレビューサイトを見ながら、こう、見ていく、ね。ガジェット系であればこの辺ですね、例えば適当にも今ちょっとクリックしますけれども、このようにですね、ショッピング .com、これも一つのレビューサイトですね、こういった感じでね、いろんな、ショッピングプロダクトのレビューサイトっていうのをこう見ていくのが、いいんじゃないかと。こういうところ、これもですね、CES とかね、いろいろレビューを書いてるわけですけども、こういったところに、ちょっと面白い商品があったらないかな、という形で、見ていく感じですね。
まあ、こういった感じでですね、まあ、この中にね、120のプロダクトレビューがあるので、まあ、そういうのをね、まあ、週末でもいいので、こう、チェックしていくと、クラウドファンディングに紹介できそうな商品っていうのはですね、多分おそらくいっぱい紹介されているというところですね。なので、まあ、ブログ業界にもですね、そういった商品レビューをして、まあ、稼いでいる人がいるってことを、まず皆さん存在して知っておくとですね、そういった人たちの商品を紹介し、見ていきながら、商品をリサーチしていくという、一つのやり方がっていうのができると思いますので、でこれね、ぜひ見ておいてください。まあね、やっぱりこう、プロダクトレビューをする人っていうのはですね、それを職業にしていくため、まあ、変なコンテンツばかりこう上げているとですね、まあ、ページビュー下がってしまうので、しっかりとね、商品をレビューして、しっかりとコンテンツを書いていくというものをですね、ちゃんとやっていると思いますので、月間ページビューが高いブロガーさんであればあるほどですね、まあ、それをね、考えると、まあ、リサーチがより楽になっていくんじゃないかなというふうに思います。はい、ではですね、本日のニュースの方にですね、移らせていただきたいと思います。Gap sued by its landlord for allegedly not paying nearly $66 million in rent during the pandemic. ね、まあ、Gap ですよね。まあ、Gap がですね、60億ミリオンのにも当たる、相当するですね、家賃はですね、この直近3ヶ月間払ってないと。The US largest mall operator filed a lawsuit against Gap Inc. on Tuesday, alleging that it has not paid more than $65.9 million in rent.And other charge over the past 3 months. According to the Real Deal, which was first to report the news, the lawsuit stated the amount due continued to accrue each month without interest. Simon Property Group is among the landlords in the U.S. to have been squeezed by the pandemic as some retailers have refused to pay rentAs stores remain closed. まあこのパンデミックのね間だったんですね。まあギャップもそうだったんですけど、まああのお店がね、閉められていたということで、小売店の中ではですね、家賃払わないという感じで拒否をする、小売店も出てきていて、まあ今回家主である大手の会社がですね、まあ不動産の会社がですね、サイモンプロパティグループっていう会社がですね、ギャップに対して訴訟を起こしたということですね。ギャップが全然払ってくれないからとですね。はい。The lawsuit states that Gap Inc. had failed to pay rent during the months of April, May, and June 2020. The amounts due will continue to accrue each month without interest. The lawsuit states according to that. だからこの、まあ、Gap がですね、4、5、6月の家賃を払っていないと。今後も支払い期限というのはですね、毎月、設定されていきますが、まあ、利子はつかないと。ね、いうことになってます。まあ、そんな感じでね、今、大手のですね、まあ、ギャップでさえもですね、まあ、キャッシュロー、資金繰りに苦しくて、今もしかしたらこれ黄色信号になってきてるのかもしれないですね。家賃を払っていないと。まあね、僕も Airbnb とかでね、かなり苦しいって言うんですけど、未だに私は、完全な赤字ですけども、家賃は払ってますからね、8月まできっちり払ってますけれども、まあ、払ってないギャップさん、ちょっとどうなのかなっていうふうに思います。厳しいんじゃないかなと。はい。ではですね、本日の、コンテンツは、以上となります。本日のコンテンツは良かったというふうに思っていただければ、ぜひいいねの方よろしくお願いします。またチャンネル登録の方もですね、ぜひよろしくお願いします。Twitter のフォローの方もですね、ぜひこちらからよろしくお願いします。また、メルマガの方もですね、日々配信しておりますので、こちらの方もぜひご登録ください。それでは、本日のコンテンツは以上となります。Thank you guys for watching and I see you guys tomorrow. Bye.